りゅうちゃんおめでとう。おめでとう。おめでとう。私ハーフバースデーですよ。りゅうちゃん。りゅうちゃんハーフバースデー。半年。りゅうちゃん生まれて半年。うん。ね。生まれて半年。半年すごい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 。りゅうちゃん。りゅうちゃんすごい。どこ行くの？すごいね雨がね。喜んでんの。ね半年こんな日だけどすごい雨だけどね。はい。よかったよかった。もう半年ってすごいからね。そうだよ。それまで。りゅうちゃんはもうね最初があれだったから。そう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 特にね。半年。はいはいりゅうちゃんりゅうちゃんはい。おめでとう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 。はいおめでとうおめでとうおめでとう。ねえ台風来ちゃってるけどねしょうがない。また台風が過ぎてからね思いっきりお祝いするから。そうだね。しかしすごいね雨がね。聞こえるかな。まあ雨戸を閉めてるけど。すごいね。すごいね。地響きみたいな感じで雨がなんかちょっとね怖いね。冠水とかね。我慢しますか。食べられるかな。ちょっとこの音だとね食べれない子がいるかもしれないけど。特にまめちゃん。まめちゃん。またも入ってた。まめちゃん落ち着きがないもん。そうね。もうずっと。うわすごい音。飛行機だ。これ飛行機だった。飛行機飛ぶんだね。お待たせしました。まめちゃん。まゆちゃんもテーブル。大丈夫かな。やっぱりちょっとおかしいね。はいご飯です。はいはいはいどうぞ。はいどうぞ。食べたよかったよかった。ああでもちょっとはいどうぞ。逃げるね。はいどうぞ。近くにいると安心するからね。それそれ。いい顔になってきた。上手上手。オッケーオッケーオッケー。オッケーまゆちゃんオッケー。すごい。あらいきちゃんごめんなさいねお尻が当たってはい。いきちゃんは怖くても食べられるからね。そうそこはすごいところだよね。ご飯はね。大丈夫だよ。ちょっと音が強くなってきた。大丈夫りゅうちゃん音がやっぱり網が今すんごい降ってるね今ね。まめちゃん。まゆちゃん大丈夫。まめちゃん。食べるかな。食べられる。慣れることも大事だよ。それどころじゃない感じだね。食べるかな。おーオッケーオッケー。おおそう。オッケーオッケーオッケー。大丈夫だよママが抱っこしてるから。あれかあれか。まあね今日行けんわ。ちょっと危ないかも。風が強いからね。危ないもんね。危ない。急に吹くから風がね。じゃあ行く気満々なんだけどね。お家でね、ゆきちゃん。ゆきちゃんとりんちゃんとりゅうちゃんはまあなんとかお家でできるからいいけど、
まめちゃんがねちょっまめちゃんがねと外派だから、ちょっと心配。まあ、トイレでしてくれることを祈るしかないよまめちゃん。そうだね、多分限界だったらそうするかもしれないしね、多分ね明日も行けないと思うんで。そうね、明日がもうひどいよね、だから結局家の中でできないとまめちゃんダメだ。さすがにみんな今日は元気なかったね。ねずっと寝てたよね。パパが言ってたのか気圧って気圧も関係するだろうけど、りゅうちゃんもねずっと寝てたからね今日は、静かだったよね、静かだった。なんかあるんだろうねやっぱりね。りゅうちゃん今日ハーフバースデーからね美味しいやつ食べようかね。みんなちょっと元気ないけどあいちゃんが話した。美味しいの食べよう。ゆきちゃんも喜んでる。匂いわかるんだね。わかんのかな。わかんじゃないの。なんかすごい喧嘩売ってるよ。喧嘩って何。りんちゃんち遊ぼうぜってテンション上がってきたね。分かってるね。すごいテンションみんな高いよ。いつもと違う。こんなに鹿児大きくなったよ。島大学にさ、行く前の日とかはさ本当にもうそうなるんじゃないかって思うぐらいやばかったねよね。本当にもう限界だったもんね。すごい下痢の仕方してたしさ、ね嘔吐もあったし、もうりゅうちゃんもう死んじゃうって本当に思った日だったよね。鹿児島大学病院行く前ね。前日ね。でも朝早く行ってなんとかね、見てもらって見てもらえて、で今こうやって大きくなってまあいろいろね思い出はあるけど、本当のお祝いはねまた後ほどするから、もっと豪華だから、今日はちょっとささやかに、はい、そんな感じで許してくださいね。はいどうぞ。はいどうぞ。はいどうぞ。食べるかな。はいどうぞ。美味しいよ。食べる食べる。おめでとおめでとう。本当ここまで大きくなってくれて本当ありがとうって感う。ね。じ。ねこんなに大きくなるとは思わなかったしな。ね。こんなにたくさん食べれるようになるとは思わなかったし。ハーフバースデー1個目のプレゼントねたくさんあるからね。今日は1個目だけ見せようかなと思ってみんな喜んでるけどりゅうちゃんのしかもね、遊べるようなもんじゃないから。そうだよ。はい。まありゅうちゃんで言えばシリュウという名前で、開けていい？いいですよ。はい。シリュウといえばドラゴン、黄
来ましたドラゴンボールこれねガラスでできてる、すごい。これで真ん中にねやっぱりほらドラゴンボールって4つの星があるドラゴンボールっていうのがやっぱねストーリーの始まりじゃん通信中すごいねりゅうちゃんりゅうちゃんりゅうちゃんのりゅうちゃんのじっちゃんの形見だよ。はい、じっちゃんの形見。はい、全然反応しないこれね7つ揃うとね願いが叶うのよ、ドラゴンボールって、すごいねで普通はね地球だと1個しかダメそうダメりゅうちゃん1つしか願いがね叶えられないんだけど、違う星だと、3つ叶えられるんだよね、芝居の世界でも3つ叶えることができるのよ、ドラゴンボールで、このドラゴンボールで。で1つ目ね、もう使っちゃったの、りゅうちゃんの命を救ってくれっていうのでね、りゅうちゃんもう来た時にやばかったからね、叶ったね。叶った。これはもう叶えてもらえた。で2個目が、今回の台風無事でありますように、無事で行けると思うんで、行けるので、これは叶うんで。何事もなって。でね3つ目がねすごく嬉しい願いなんだよ、3つ目の願いはね、視聴者様からのね、願い、9月にね今までねりゅうちゃんをね支えてくれた方たちがスーパーサンクスをすっごいたくさんくださったわけ、ちっちゃい頃にねりゅうちゃんがそれをね今でもいただくんだけど、それをね全部今貯金しております、それを全部使ってりゅうちゃんを喜ばせる旅行に行きたいと思っております。はい、じゃあ皆様のね、これからのねその安全もね願って、ドラゴンボールにお願いしたいと思います。